皆さんこんにちは。こんにちは。今回も、民間部ジ・インフォノイド、外国為替情報担当編集長の山岡さんにお越しをいただきまして、二人で番組進めていこうかなというふうに思います。よろしくお願いします。はい、よろしくお願いします。資源価格が高い、資源国通貨はチャンスっていう感じでちょっと話をこうしてみたいなと思ったんですけど。はい、わかりました。原油のみならず、いや金やプラチナの、ね、価格が結構高いんですよ ね、 今ね。資源は全部高いですね。パラジウムですとか銅ですとか鉄鉱石だとか、うん、もう本当全部買われているという状況ですね。これやっぱアフターコロナの件もあるんですかね。そうですね、まあ、需要が拡大しているというのはあります。はい、特に金はともかくプラチナなんかは高級金融業でもあるので、プラチナってどうしてもあの指輪とかってイメージが強いんですけど、まあ、あの触媒でもあったりとか、あとパラジウムとプラチナってあの基本的に同じ鉱山で取れるんですけど、そうしたのですとか、あとはまあ鉄鉱石ですとか銅とか、本当に工業製品とかがの使われる金属とかがすごく高くなっているので、まあ、本当に生産が拡大していく中での、まあ、価格上昇、需要に支えられた上昇なんですね。はい、でも各国ですね、これあの世界の金利を見てたりするとやっぱりインフレ懸念というか、各国でインフレ起きてるじゃないですか。すごいです。はい、物価がめちゃくちゃ高いですよね。はい、うん、ね、あの本当に各国でというか日本と中国を除いて本当に世界的にすごい物価高なので、まあ、資源国なんかもそうなんですけども、はいはい、これ資源国にやっぱりインフレってかなり有利ですかね。どうなんですか。まあ、資源国って物価あの経済的に規模がどうしてもそれほど大きくないところが多いので、物価高にはそ本来はそんなに強くないです、うん、なのであの、まあ、金利を本当に引き上げてくるという意味では高金利通貨にはなりやすいというふうには思いますけどもね。はい、まあ、原油や金もですね結構高止まりをする可能性が高いと言われてて、はい、資源国通貨が中長期的にこう変わりやすくなってってるかなと思ったんですけど、どうでしょうね。そうですね、まあ、あの資源の高止まりといいますか、もっと上がってくる可能性は高いと思うんです。あの先ほどアフターコロナっていう話されましたけど、はい、アフターコロナはここからが本番ですし、うん、そういう意味で言うと需要をもっともっと拡大していくと思われます。でコロナが落ち着いてくると生産がもっともっと世界的に拡大してくるので、はい、これはまだまだという部分はあると思うんですね。はい、あのまあ、嗜好品であったら金ですとまだ分からない部分はもちろんあるんですけども、本当にプラチナ、パラジウム、銅とかこの辺はもっと上がってもおかしくないかなと思います。なるほど、はい、となるともうそれに付随して資源国通貨というのは変わりやすいかなというイメージがあります。これまあその今のね、資源国通貨のまあ上昇やその、物価、はい、いろんなものを考えた場合に、ただ、うんうん、一つこう気になるのはですね、逆風といいますか、マーケットこう冷やしちゃうものっていうのはかえっての米国の利上げっていうのが起きると、そうですね、はい、まあ、さらにこうドルに集中しちゃう部分っていうのがあるのかなと思うんですけど、結局アメリカがどんどん利上げしてドルにお金を預けておけばお金が増えるという状況になると、はい、リスクをわざわざ新興国で取りに行かなくてもいいんじゃないっていうお金がどうしても一部出てくると思います、うんうん、それはもちろんドル高の要因になってきますし、はい、そうした時にまあリスクの高い新興国だったり、まあ、あの全然金融つかない円だったりとしたところからドルにお金が流れるっていうのはありますよね。もちろんそうですよね、はい、まあ、リスク先行をしなくても、うん、米ドルで十分あの儲かるっていうのであれば、そうですね、はい、わざわざそのリスクを取る必要はないですもんね。それはあります、はい、うん、ある程度はそうですね、はい、まあ、ただあのアメリカの利上げをした場合にですね、どうなんだろう、アメリカの経済が例えば安定すれば世界経済も安定するっていう考え方もあるかもしれないし、うん、あのその場合には資源国通貨は安定するとは、あの基本的に、うん、まあ、あのリスクの少ないというと変ですけども、はい、あの経済が安定した状況というのは新興国通貨にとってはもう本当に買い材料というところにはなってきます。でもう今あの資源国も各国本当に利上げ圧力がすごく高まってますし、実際に、うん、あの先進国よりも前に例えばメキシコだったりブラジルだったりという国が先に、あ、もう利上げをね、はい、利上げしてきましたし、うん、そうしたところが進んでいくようですと、はい、まああの安定してて金利が取れるというのも美味しい状況です。一番ね、そうですよね、はい、うん、それはあのかなりあのプラスの材料になってくると思います。はい、はい、あのまあびっくりしたそのトンガの噴火なんですけど、はいはい、まあ海底火山も含めてですけどね、はい、あのあたりがこうものすごいこう地殻変動を起こしたみたいな、そう多かったです、はい、地図見ると全然もう変わっちゃってるぐらいになってるんですけどす、ね、はい、あれがあのそのまま大気中に全部こう吹き上げた、はい、うんうん、ものがですね、天候不順を招くという発想があって、
うん、昔ありましたよね、一度なんかあのどこかの回転火山で日本でも米が取れなくて、はい、あの世界的に気温が下がったりしたんですよね、はい、あとそれと日照がその粉塵とかでやっぱり遮られて、はい、そうですね、うん、っていうのがありましたよね。ありました、うん。まあ、その場合穀物の価格、まあ、あの日本ですと米ですけど、まあ、やはり世界的に小麦ですよね、はいはい、この辺の価格が上昇してくるともう本当にインフレが止まらないという形になってきますね、まあ、そこは、まあ、そうなった場合資源国という、まあ、穀物大国でアメリカなのかじゃあどこなのかというところになってくると思うんですけども、はい、まあ、あの輸出するほど他もあるかどうかというところがありますけども、それでもまあ農業国というのは資源国であることも多いですし、はい、まあ、その辺のところはあのイコールになってきて動いてくるんじゃないかなと。あとまあ国際商品価格が比較的穀物が上がってくるときって貴金属も上がってきたりしますので、商品全体として全体的に、はい、そうです。で、まあ、その辺のところも影響してくるのかなと思います。あのマーケットってなんかまあ不思議なもので、例えばオーストラリアがあるとあんまり関係ないニュージーランドも上がったりするようなところはありますけども、はい、そうした動きがまあ消費あの資源国通貨でも見られて、穀物価格が上がると穀物の国だけじゃなくて資源国全体が上がるですとか、あとはまあ先ほど言った天然資源でいうと銅が上がったら、まあ当たり前ですけどチリペソとか上がっても普通なんですけど、うん、じゃあ一緒にメキシコも上がったりとか、まあ、はい、中南米通貨全体が上がったりとかいうことは起きますので、まあ、その辺のところを考えていったとき、今後まあ貴金属穀物というところの上昇期待が強いとなると資源国にとっては大きな買いざらになってくると思いますけどね、はい、まあ、あの特にあの穀物だとかそういったものってあの当然船で運搬をするので、はいはい、まあ、港湾の、まあ、ストではなくて人がいなくて、ね、あの荷下ろしできないとかですね、なんか全然いないみたいですけどね、うん、アメリカとかも、はい、もうとにかくあの大きなタンカーもその要するにあの先導する小さいあの船、はい、あのパイロットっていうんですかね、タグボートとか、ね、タグボートとか、はい、あそこが動かないと着岸できないとかですね、はい、そこのところからやっぱり人がいないという部分で、はい、あの世界的にやっぱりその物のに対する需要は上がってても、はい、なかなかそれが供給サイドが追いつかないと。そうですね、うん、はい、あのかなりあの需要自体は相当、これもアメリカだけじゃなくて本当世界的にすごく上がってる部分あると思うんですけど、そこに供給が本当に落ちてこない、供給制約、まあ、あのサプライチェーン問題もそうですけども、もう本当に人がいない含めて、うん、となるとこれ物価高、資源価格も本当にどんどん上昇というところはある可能性はありますよね、はい、そうなってくるとまたね、この物価の上昇というか資源価格のが高い、うん、で資源国通貨も基調、まあ、上昇基調がまだ続く可能性が高いというふうに考えても大丈夫ですかね、はいはい、そうですね、あの中長期的には、かなりあの上昇期待強いかなと、まあ、ただこれらは本当にどうしても不安定な部分はありますから、先ほどあのアメリカの利上げの話されましたけども、下がるところもあると思うんです短期的に、ただまあ中長期的に言うとかなりの上方向への期待感強いかなと思いますけどね、はい、はい、ありがとうございました。